こんにちは、和田よしみです。今日の姫ご飯はキャベツとカニカマのあんかけを作っていきます。今日はね、前回キャベツの保存方法として冷凍したキャベツがあったと思うので、冷凍したキャベツを使ってあんかけを作っていきます。それでは作っていきましょう。それでは解説していきます。でまず最初に椎茸は石突きを切り落として薄くスライスしていきます。でカニかまぼこは今回大きめのを使ってるので、この半分ぐらいの量でもいいし、いっぱい入れてあげるとよりカニの風味、カニの感じが楽しめるので良いと思います。で、卵はね、今回卵黄と卵白に分けるんですけど、卵白の方は今回のレシピで使って、で卵黄はまた別のレシピで使っていくので残しておいてあげてください。で水溶き片栗粉の準備をしたら、炒め始めます。でこれがこの前作った冷凍キャベツなんですけど、だいたい葉っぱ1枚分ぐらいかな、食べやすい大きさにちぎった春キャベツ1枚分を入れております。であとは味付けは基本的に白だしがメインで、あと生姜入れてあげて、あとちょっと塩コショウで味を整える感じになります。で豆腐はね、切るのも面倒なので毎回スプーンですくって入れております。はい、でこの時点で塩コショウで味を整えてから、水溶き片栗粉を入れて手早く混ぜていきます。はい、簡単ですねであとはお皿に盛り付けてあげて、で最後万能ネギを散らして完成です。できました。では味見していきます。ではいただきます。キャベツはね、冷凍していてもこうシャキシャキした食感も残ってるので、あんかけにしてあげると調理時間も早いのでおすすめです。で味付けはね、白だしとあと生姜の味付けなので、こう和風のね、なんかほっこりする味付けに仕上がっております。ぜひ作ってみてください。最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。そして姫ごはんの公式 LINE アットが始まりました。今だけご登録の方に DVD の限定レシピであるフラワーボックスちらし弁当の作り方動画をプレゼントしております。詳しくはコメント欄にリンクを載せておきますので、ぜひぜひご登録いただけると嬉しいです。それではまたお会いしましょう。さようなら。これね、お豆腐はね、絹ごし豆腐を使ってるので、なんかとろっていただける美味しさです。